Meshtabi Season 4. Konkai no Meshtabi wa Gachi de Mata Tabathai Kang Tong Men Ten Des. それでは早速 Let's get it started. 1. Suki Samu. Chugaku Shun Saibo Kozuki. 月サムの大人気中華食堂、テレビで紹介されたらしく混み具合に拍車がかかっております。こちらの中華は何を食べても外れなしですね。本格中華の心得ある店主さんなのでしょう。あえて広東麺というメニューはなく、なるほど、中華料理には広東麺なしってことね。だ飯旅をいつもご覧の皆さんはご存知でしょうが、広東麺も白ある担々麺も焼き餃子も中国にはない日本発祥の中華料理なんです。なのでこちらでは五目とろみ麺というメニュー名になっておりましたよ。わあ、絵に描いたような広東麺みたいだけど五目とろみ麺なのね。はい、そうです。 This is the 広東麺 This is the Kang Tong っていう Men. 感じですが、オイスターはそんなに感じないシンプルな醤油あんかけのラーメンって感じでしょうか。具はたっぷり、野菜の刻みもさすがっすね。愛がある。そしてこちらの大将の料理は味バランスがいいんですよね。うまいっす。甘辛のバランスが絶妙なのよね。そして驚くのは、こんな激混みなのに料理出てくるのが早いんだ。もういいわね。やっぱ中華はスピードが大事。中華やっぱ中華はスピードが大事。大事。早そうな顔してるっしょ。本当だ。 2. Sapporo. Sennichi Mae. 札幌医大の近くにある昔ながらの中華料理店、創業50年以上になるそうです。こちらは札幌ラーチャン食堂でもご紹介したお店ね。はい。フリー麺セットなるとってもコンビニエンスなセットがあるのでね、おいちゃんも食べたかったのさ。ってことで参上。千日前というのは大阪の繁華街の名前かと思われますが、なぜそれが札幌の中華屋さんの名前になっているのかは不明。醤油味の広東醤油味ですか？麺。拾うな。マイクは拾うよ。醤油味の広東麺。これは五目どころじゃありませんよ。白菜、人参、玉ねぎ、ほうれん草かな、キクラゲ、豚肉、イカ、エビの8目以上と過小申告状態。いやいや、五目麺っていう名前じゃありませんから、広東麺ですからね。過小申告にはなりません。よかった。ごま油の香りが食欲をそそるも薄味なので助かりますね。しかし半チャーハンってこれはフルチャーハンのボリュームじゃござんせんか。しかもパラッパラで最低限の味付け。汁浸し食いがたまらないですね。病院の真ん前だから薄味なのか。これは嬉しい中華屋さん。こちらのお店も全部うまそうな予感です。ねえ、餃子も春巻きも定食も気になる。おいちゃんはチンジャオロース定食特集をやる決意を固めましたよ。麻婆豆腐定食もやらにゃね。いいね。この間の深川で食べた麻婆が美味しくて美味しくって忘れられないの。わかる。あそこもいろいろ食べたいお店だね。ねえ。これさ、大抵あんかけ焼きそばと広東麺って同じ具じゃん。だけどここのはさ、あんかけ焼きそばにはうずらの卵が入ってんのに広東麺に入ってないんだよね。不公平じゃない？不公平ってことはないでしょ。そういう設定なんだから。これはちょっと残念ポイントだね。そんなにうずら好きなの？いやいや、そうでもないんだけど、見た目の問題さ。見た目 3. Kuriyama. Lausanne. 栗山のグルメ交差点、行列のラーメン大鵬さんと向かい合わせにございますここロザンさん。こちらは侍ジャパンと日ハムの栗山元監督も訪れることで有名な中華料理で、何やら大きめのあんかけ焼きそばが有名とのことですが、今回はこちらが本命。店名のロザンは中国鉱石省旧興市南部にある山の名前。ヒデとロザンナは関係ありませんからね。関係あるわけないっしょ。もともとは炭鉱で栄えていた頃から夕張にあって移転してきたお店なのよね。それで夕張版あんかけ焼きそばが看板メニューになってるわけだね。そうなんだけど、マニアは結構広東麺を注文するらしいってことで今回やってまいりました。視聴者さんからもあんかけ焼きそばが美味しいってタレコミいただいたのよね。情報提供ありがとうございました。ってことで2人で広東麺&夕張版あんかけ焼きそばをいただきます。すっごい迷ったんだけどさ、広東麺塩にするか醤油にするか。結構栗山さんのことはね、野球解説者時代から信頼してるんでね、
今回は栗山監督おすすめっていうエビ塩広東麺をいただくことにしました。じゃ栗山さんこんなん食べたのすんごくない？ねえ、映像ではわからないかもしんないけど器がすごいでかい。全く食べきれる気がしない量だ。でもね、味は超あっさり、意外にも飯食べずが物足りなく感じるほどのあっさりさっぱりで、まるでIKKOさんのすっぴんのようにあっさりさ。そんなにあっさり？どっちが？どっちも。真逆の夕張版あんかけ焼きそばとのギャップがすごいね。ねえ、かなり甘いけど夕張版あんかけ焼きそばそんな悪いやつじゃないわよ。なんかみたらしいみたいな味だよね。でもうまい。これひょっとすると広東麺も醤油の方が好きかもな。これ系の味ならおいちゃん多分好きだねこれ。塩も美味しいけどね、他にも生姜焼き丼とかいろいろ見つけちゃったんで、またこにはね。醤油広東気になるよね。でしょ。食い切れない量だけどね。だけどこれ量少なくしてって言って頼んでも、してくんないらしいんだよね。量も含めて売りなんでって言われるらしい。マジで厳しい。4. Chitose Ko-Rai-Ken。昭和27年に創業、今年で72年になるそうなんです。千歳ピーポーに愛されているこちらのお店、千歳のソウル中華食堂にお邪魔しております。ここも視聴者さんのタレコミのお店よね。タレコミ情報ありがとうございます。にぎわってますね。千歳民の魂が染み込んだ中華食堂って感じなのでしょうか。やはり皆さん広東麺か五目チャーメンを注文してらっしゃるわね。まあ中華屋さんはそうなるよね。おいちゃんはやっぱ広東麺派だな。私はあんかけ焼きそばか麻婆麺、担々麺かな。こちら珍しいですよ。醤油ラーメンに塩味のあんかけがかけられた広東麺。あっさりとした醤油スープと塩味のあんが混ざると独特のマイルドで奥深いスープになるんですわね、これが。そして札幌タイプの麺ちゅうのが珍しいでしょ。老舗中華屋さんなのに。これは定期的にいただきたくなる広東麺だ。ほんとだね。これは嬉しい。優しい味付けなのも助かります。はい、ここもあれこれ食べてみたいお店。中華チラシもあんだよね。ああ、そうそう。帯広以外でもあるんだね、中チラ。なんかパンチラみたいだね。隣の姉さん食べてたオムライスが私はオムライス。ああ、うまそうだったね。だ。5. Naebo Kuna no Yu。苗場駅前の温浴施設、札幌市中心部に近いのでタイミングを誤ると激混み注意の施設ね。はい、平日の昼間のみに伺う浴場です。ランチの実食券分が札幌市中心部の場合は夕方までのインターバルに時々利用しますね。中心部にしてはサウナも割とコンパクト、20人サイズなので空いてる時間じゃないときついもんね。芋洗い状態の混む時間帯は我々のような暇人暇かな、割と忙しいんだよ。食べたり移動したり編集したり台本書いたり忙しいよね。本当にね。あれ、なんだっけ。芋洗い状態の混む時間帯はでしょ。あ、そうそう、麻生太郎。しかし我々のような暇人は暇人か。もういい、先に進め。自由が利く人種はできるだけ空いてる時間に利用すべきだからね。なんか人のためにそうするみたいな言い方だけど自分が人混み嫌いなだけっしょ。まあそういうことかな。だけどありがたいよ。札幌はこんな大都市でこんなに風呂が安いのは札幌ぐらいじゃないかな。確かに北海道東北以外は800円から1000円当たり前って感じよね。そりゃ皆さん北海道来るよね。来るよね。5月から11月ぐらいまではね。さすがに綺麗にいなくなったね、道外ナンバーの旅人たちね。達夫と海子は鮭釣りに来てるけどね。どこで遭遇できたらいいね。ね。6. Sapporo Yosuko。老舗中華食堂、それともお寿司屋さん。中華と寿司の二刀流でおなじみのヨースコーさん。はい、何度かご紹介しているお店ですが、今回広東麺ってことでね。こちらの広東麺は個性派ですよ。スープはあっさり醤油味で甘さがあんまりないタイプ。さっぱりしとる、ちょっとそっけない感じで、これはそんなおいちゃんのタイプじゃないんですけれども。何を言い出すのあったの。広東麺特集よ。
まさかまた。カツカレー広東麺なんてのがあるわけもなくですね、せめて中華食堂のカツカレーを紹介したいなと思ったのですが、これが悩ましくてですね、札幌中華食堂のカツカレー言うたらお気に入りが3軒ありましてね、これが僅差なんですわ。いずれにしても何度かご紹介してるお店なんですけど。わかった。ヨスコ、新竜、憩いさん。 Today's かな Katsu 正 Curry. 解。いやすごいですね。さすがですね。ありがとうございます。札幌ではこの3軒です。今のところ結構他にも中華屋さんのカツカレータレコミいただいてるんですけれども、カツカレーのタレコミはほぼ全部いってるよね。っていうかほとんどが食べたことあるお店なんだよね。そうなんです。大概食べてるんですよね、ういちゃん。動画に出てこないお店ってのはそういうことだと思ってください。中華屋さんのカレーはしょっぱめが多いんだよね。どうして？おいちゃんしょっぱいのはちょっと苦手でね、お出たちが薄味すぎるのかもだけど、よそこの泥目のカレールーカツの一切れが分厚い150万クラスか。おいちゃんはおちょぼ口なので大概スプーンでカットして食べますが、肉が柔らかいのですぐ切れちゃいます。衣がサクサクでうまいんですわね。これがカレーの味で言うたら新竜が一歩リードっていうところかもしれませんが、新竜も若干濃いんだけど塩っ気のないチンタンスープがついてくるからね、調整できるのがいいんだよね。はいはい。カツカレーのそば湯ね。だ憩いさんのはカツもカレーもバランスよく美味しいタイプ。なるほど。洋子さんの場合はカレーは味強めなんだけどカツのうまさで逆転ホームランって感じかな。3軒とも特回引っかい食べたいお店ですね。もう60超えてるんでね、濃い味はほんとダメなんです。油はいけるんだけど特にカレーのしょっぱいは恐怖症なんで、過去の経験から。はいはい。前言ってたね、ドライカレーのくだりね。そうさ、ちょっとでもしょっぱいな思ったらカレーの場合すごい塩っ気入ってますから皆さん注意してくださいね。ドライカレー作って味しないよって言われて塩を足していったらチャーハンの3倍の塩入れないとお客さんが納得しなかったって話ね。怖いでしょ。3倍って怖いね。でしょ。気ぃつけなはれや。7. Sapporo, Peking Tay. 西町の住宅街の裏路地にひっそりとある中華食堂。こちらはタイムスリップしたかと思う値段の目を疑うメニューのオンパレードでございます。ねえ、ここはむしろ値上げしてほしいお店。安すぎて申し訳なくなっちゃうよ。ほんとね、量も少なめっていうか適量なのが嬉しい。ねえ、量が少ないって書き込みしてる人が多いみたいだけども、これが適量だと思うんだけどな。体に優しいをちゃんと考えてくれている食堂かと思います。優しい味の食堂が少ないから嬉しい。こういうお店があるのは。そうだよ、人間はちょっと太ってる人が多すぎると思うんだよね。食事は減らし気味がちょうどいい、きっと。成人病になる人多いっしょ。俺なんか健康診断を受けて引っかかったことないからね。それはすごいよね。こんな暴飲暴食してんのに。暴飲はもう卒業したけど。野生動物って基本食べ放題でしょ。食べ放題？食べたいだけ食べよう思ったら可能なわけで、だけど食べ過ぎで太ってる野生動物なんていないからね。そう言われてみればそうね。人間は不健康な食生活をしていることの表れだと思う。日本人はかなりマシな方だと思うけれども、肉食動物は太っちゃうと狩りできなくなっちゃうしね。早死にの人はやっぱり太めの人多いからさ。確かに。うまいもの食って早死にするのは本望って開き直ってるんならいいけどね。人間は習慣性が強いから味の濃いものを食べ続けるとご飯をたくさん食べちゃうし、中和するのに甘いものも食べたくなるっしょ。そっか、しょっぱい甘いの無限ループね。ポテトチップスを食べると麦チョコが食べたくなり、麦チョコを食べるとポテトチップスが進む。確かに。だからポテチは買わないんだ。食べちゃうから。たまには食わせろ。いいよ、3キロ痩せたらね。よし、買ってこよう。こういうお店は貴重。本当にお客さんのことを思っての味付けと量だと思うよ。なるほどね。8. Sapporo, Kana Mei. 新琴似の住宅街にひっそりとあります一軒家中華食堂。
ご近所さんに大人気のお店のようです。やはりお客さんは年齢層高めでひっきりなしにいらっしゃってましたね。でもなんせ4テーブルしかないのでね、ずっと満でした。久々だったんでだいぶ値上がりしちゃったかな思ったんですが、30円とか50円上がったのかな。相変わらずありがたきご飯どころでございます。こちらのご主人も中国には実在しない広東麺というメニュー名には抵抗がおありなのかな。この五目ラーメンという名の広東麺、オイスターと醤油のバランスがいいですね。でもどうして広東麺って呼ばないお店があるのかしらね。なんか味噌味ラーメンを札幌麺って言って売ってる中国人みたいなイメージなのかな。ちょっとインチキ臭いみたいな。そういうこと。なるほどね。しばらく行ってないから行きたいね。あんかけ焼きそば2にノミネート候補なので食べに行かなきゃね。わーい、エビあんかけ焼きそば。うちの神さんがね、エビに目がないんですわ。ちなみに目がないって日本語では言うけど、英語では甘いものに目がないことを甘い歯がある She has a sweet と tooth. 表現するんだって。I have a shrimp tooth. I have a shrimp で tooth. 通じんのかな。私はエビ派です。エビ派って 9. A betsu. Chuka lo. 江別食べまくりをしてる時に偶然見つけた中華屋さん。最初はイオンのインテナントだったんで、ショッピングモールのお店ってあんま美味しかった試しなかったんでね、眼中なかったんだよね。そうなんです。だけどなんとなくウェブリサーチをしていると、 Web research. なんと人生最高の広東麺と食べログに書いてらっしゃる先輩がいてね。そうそう。しかもうずらがないのが残念だってね。そうなんです。あれ俺こんなの書いたっけって思うぐらい似たようなことをおっしゃってるパイセンがいらっしゃったんでね、はい。いても立ってもいられず辞職見分でございます。はい、広東麺。こちらは調理場も全員中国の方だそうですが、広東麺ってメニューなのよね。どんな気持ちで広東麺作ってらっしゃるのかしらねえ、だけど美味しいですね。素晴らしいですね。多分日本ナイズした Nihon nai. 味なんだと思うんですけど、これは素晴らしい。ね。この1ヶ月だいぶいろんな広東麺食べたけど、求めていた広東麺ここにありましたって感じ。ああ、全然お腹空いてなかったんだけどペロいっちゃいましたね。これ好きっすわ。よかったね。美味しいの見つかって。ああ、ここ札幌にもお店あんだよね、チェーンでさ。北二条店とサンピアザだったかな。事前調査で調べたらサービスに関してはいろいろ文句書かれててね、面白かったよね。はいはい。もしや完全中国の方々による運営店舗なのかなって予想してたんだよね、過去のエピソードから。うん。サービスがひどいっていうのは飯旅ーズあんまり気にしないんでね。はい。美味しければ行くし、どんなにサービスが良くても美味しくないとか不衛生な店は行かないタイプなんで。そしたら面白いことが起こりましたね。ね、日本ではありえないことがね。逆に笑えた。ね店員が悪気もなくやったことなんで、中国の人かって聞いたら、え。ほいってキョトン顔だった。あるあるですよ、中国なら。いや、日本以外の国ならね。ブティックの店員さんがご飯食べながら販売してるなんて、日本以外のアジアじゃ当たり前の光景だもんね。ああ、韓国でさえ歯磨きしながらサービスしてたからね。はいはい、あったね。あとタイの汚れた皿を小脇でキュキュッとしたウェイトレスね。あ、マイペンラーね。マイペそうそう。日本ほどきちんとしている国はないにゃい。っていうのを、世界を旅すると分かりますよね。そうだね。でも味は本当に素晴らしく美味しかったですね。基本中華料理って目分量で作るんで、多分江別店の中国人料理人の腕がすごくいいんじゃないのかなとおいちゃんは思っております。あくまでもおいちゃんの予想ですがね、包丁の使い方とか味のバランスの取り方とか、美味しい料理しか作れない人の仕業だと思うんですよ。うずらは乗ってませんが。そこかい。そこはこだわる。は10. Kuchan. Chugoku Chubo Koka. クッチャンにある人気中華料理のお店。こちらも上品な中華料理が味わえるお店ね。い、すっごいんですわ、人気で。ね。
いつもオプマンよね。興奮と同時に満席ね。オプマンのズトマンね。ずっと満席だもんね。ニセコに来るたびにいただきたいお店なんです。ここも広東麺じゃないけど。そうです。五目あんかけラーメンです。ここも何食べても美味しい系なんでいいんですけれども、中華では珍しい平打ちの麺が美味しいの。そうなんだ。味が絡むね、平打ち麺は。ねえ、美味しい。人気なのも納得ね。ここもあれよね、一流ホテルの中華レストランみたいなテイスト。そうだね。町中華の庶民的な感じじゃなくて、上品さのある中華料理って感じ。そういう経験を積んだ方のお店なんじゃないのかなと思います。美味しいです。酢豚もラブ。あんま酢豚って好きじゃなかったんだけど、最近美味しさに目覚めちゃったみたい。いろいろ目覚めてますね、あなた。辛いものもダメだったのに辛いの美味しさにも目覚め、酢が苦手だったのに酸っぱいにも目覚め。苦手意識っちゅうのは払拭していかなきゃダメね。新しい世界を切り開いていかな。そうだよ。パクチーだってレモングラスだって最初抵抗あったけど、最近じゃすっかり好物さ。美味しいよね。わかる。じゃあ臭豆腐も食べなきゃ。それはちょっと怖いねえ。Chikaino Meshitabi wa Gachi de Mata Tabathai Takikawa Fukagawa Kaiwai des. Otanoshimini. See you soon. 不思議なんだよね。どこの国にも中華街っていうのがあって、本土以外の中華街は割と美味しいものがあるんだけど、シンガポールとか香港とかマレーシアとか、日本の中華街だとそんなに美味しくなくないんだけどね。本当に日本で食べる中華料理が一番うまいかな。台湾もいろいろ美味しかったけどね。台湾も好き。何が台湾で一番美味しかったですか？麺線。麺線ね。麺線をずっと日本でも探しております。あれは麺自体はもうそうめんみたいな、そうだね、感じだよね。だからあったかいから乳麺みたいなことだよね。あんかけかつおだし麺みたいな、あれは絶妙なあんなんですよね。もう本当にかつおの優しいだしのスープでね、醤油かつおだよね、あれね。醤油だと思う。日本より和風だよ、あれ。そう、感動した。あれは美味しい。確かにいる間さ、ハマってさ、なんか見つけるたびに食べまくってけど結果一番美味しかった他の店のはそんなに美味しくなくて、ちょっと流行ってる系のね、若者とかも行くようなとこも。一番有名なところは原宿みたいなところにあるところはそうでもなかったね。やっぱラオヘイジェの夜市の方が最高にうまかったね。美味しかった。まだあるかな。あそこは割と有名店だからあるんじゃない、でもあそこの臭豆腐屋さんの匂いで臭豆腐が嫌になったからねあれもラオヘジェだよね。あそこの前を通らないと麺線にはたどり着けないんだあそこの前第一関門臭豆腐。だから呼吸ストップしないと通れなかったもんね、あそこね。最初ね、下水の匂いかと思ってたんだよね。あれ下水だよ多分あれは臭豆腐の匂いじゃないと、ドブの匂いでしょあれ。ドブの匂いは食えねえじゃん。だからドブの匂いのするところで飯は食えないよね、俺たち的には。そうですね。だからやめて正解だと思う、あそこは。違うところで衛生的なところで臭豆腐は食べないとゲイしちゃうと思います多分そうですね、我々すぐゲイ出ちゃうんで、そうなんです。気をつけてくださいびっくりするほど、あと人間ポンプっていうぐらい出ちゃいます、匂いに弱い。特におじちゃんはね、匂いに弱いんです。昔幼い頃あれですよ、父親のうんこの後にボットン便所の時代にね、父親のすぐ後に入ってあまりの臭さに嘔吐したことありますからね衝撃気をつけてください。はい、臭豆腐にトライ、多分納豆よりマシだと思うんだよね。いえ、本当。火通ってんの。納豆も火通しても多少匂いはあるよね。チャーハンにしたら全然匂い飛ぶからね、チャーハンね。チャーハンじゃない、納豆はね。納豆チャーハン結構。納豆チャーハン好きなの？